コロナルームエアコンはアクアドロップ洗浄を搭載。お掃除しにくい熱交換器の汚れを結露水をたっぷり使ってしっかり洗い流します。しかもピンには特殊コーティング採用。汚れを水に浮かせて水洗いをサポート。たっぷりの水でしっかり汚れを洗い流すので、この通り違いは歴然。洗浄後は温風でしっかり乾燥、きれいを保ちます。エアコンすっきり水洗い、アクアドロップ洗浄。